インディーズの音楽やってる人と、ハンガやってる人と、そうじゃない人たちと、ニューヨークパンクが何か起こしたみたいに何かを起こし、何かを足跡を残すまで、頑張ろうと思います。死なない限りは負けないからね。